はい、どうも皆さん、トライアングルです。ちょっと今回急ぎ目でいきますけど、今回こちら、関東支援のメンバーですね、これ東マンの中で、奥に、天竺がいるんですけど、さらにその中に一人バジ君を入れてました。血のアロウィンでもしバジ君がやられていなかったらどうなっていたかというものをやりたいと思います。では行きます。さあ血を、さあこれで戦う。でマイキーとドラケンはまあ後で最後に登場させましょう。はい、あの原作通りね。だもしバジ君がいたらどうなる。いやー、やっぱり、あー、バジ君やはり天竺が強いか。なるほど、残ったのはムーチョと、あー、なるほど、イザナ4人か。じゃあちょっとこれ最後もしドラケンが登場したらちょっとやってみましょう。おー、すごい、バジ君いたらやっぱり圧勝だ。ここら辺はマイキーとドラケン来れば